こんにちは皆さん、ナリトミシエです。インクトーバータングルス、今日から10月ですね。10月1日になりましたが、私は1日早いのをやるつもりで、多分途中でなんかできなくなっちゃって団子になっちゃうと思うんですけど、まあ、一応今のところは毎日1個ずつやりたいなと思ってるんで、今日は2日目の初めて書くやつです。私これマリーシェルアレーナライトさん、アリーナライトさんかな、こんなやつさっき書いてみた。 S ね、 S じゃないのか、 S の逆だわ。こうね、 S 書いて、あれ似てますね、始まりは。うん、なんかうまくできない、こんな感じ、下まで行ってもいいみたいな、貝殻みたいな。でもこういうぐらいまで行ってもいいよね。こう、こうか、なんかわかんない、まあ、この辺は適当でいいでしょう。タングルだからいろんな解釈でやっていいと思います。 S から始めてもいいと思うけど、その場合は逆になるのかな。私こっちの方が書きやすいな、こっちで書こうかな。どっちがこうかしら。あ、で今日6ペーパーに書いてます。6ちゃん、感謝から始めるの忘れた。いつも感謝してるけど、見てくださってありがとうございます。あと、なんだろう、今日は土砂降りじゃないことに感謝。天気なんか台風が来てるんですかね。ちょっと一個だけ書いてみよう。台風が2個ぐらい来てるっていう話ですが、ちょっとね心配ですよね。まあ、東京は来るって言ってなかなかね来ないし、来てもそんなにあれなんで。なんかそう、初めてだからちょっとこのバランスが難しい。こういうこと？こんな感じ？Good morning 先生、アップル。Good morning アップル。This tangle is first time for me。これでいきます。でもこうなると。ちょっと難しい。このステップずつに書きます。さっき私投稿でなんか話したいことがあったら、話してほしいことがあったらリクエストしてねって言ったら、アップルさんがドバイの話をもっとしてって言ったんだけど、それ英語でって感じ英語でするのみたいな、ちょっと難しい。先に書いちゃったから難しいわ。こっちを先に書こうかな。ちょっととりあえずこれを、ステップアウトが違うけど、あと英語で喋ってくれてありがとうって書いてる人もいた。英語だって皆さん簡単に言うけどね、そのみんなもやってごらんよって感じですよね。そんなに自分の国の言葉以外で喋れる人っているのかしら。結構少ないと思うんだけど、マレーシアの人とかね、めちゃくちゃ英語も、まあ、英語も中国語も喋れるけど、難しいと思うわと思うよね。英語喋るの本当得意じゃない得意な人いいですよね。なんかね、こっち先に書いちゃったから失敗って感じ。あー、なんだろう。Some foreigners say that, thank you for speaking English for me, to me.
But I cannot speak English well. You know. I'm very talkative in Japanese, but in Japanese, in English, I cannot speak well. So I stopped speaking. Maybe some I talk with my friend in person, face to face. It's okay, but I'm alone now, so I cannot speak English well. ね、な目の前に誰かいれば喋れるけど。Apple say that talk Dubai, talk about Dubai more って言ってた気がするんだけど。なんか一個ぐらいな英語でエピソードが喋れたらいいんだけど。I went to Dubai September. そう、セプテンバーに行ったんだけど。I went to Dubai.In September, because I have a class in Dubai, I want to speak about a Dubai episode, but I cannot decide it. Almost, そうだな。Most impressive memory. It's amazing how striking the drama of the red corner ads. Oh, this one? Maybe someone called this rounding. It's like a... Nanda. Ink damari. インクだまりってなんて言うんだろうね。So most beautiful memory in Dubai is I went to Ola Sky Pool. Do you know? Yes, rounding. こんにちは、終わりかけ。あ、まだ美香子さん。え、終わってない。今の始まったばっかなんですよ。So Ola Sky Pool. Do you know Ola Sky Pool? Ola Sky Pool is fifth floor. Infinity pool in on the 15th floor Ola Sky Pool. 書いた方がいい。That is a very amazing pool. That is like this one. I don't know.The shape of the building, but first floor to second floor. This is a fifth floor, so we can see the Palm Jumeirah from this pool and swimming here. Very exciting memory.綺麗ですね。だってありがとうございます。これだ、すごくないですか。でも高いの、すごい。 That's a very beautiful pool. It is very expensive. A seat reservationMost expensive seat is a front of Palm Jumeirah. It's 6万円するんだけど、4万、だから400ドルぐらい。US ドルぐらい。Most expensive seat is a Palm Jumeirah view. こういうやつね。こうやって寝れるやつ。こうか、人がいて。で、プールがあって、こっちにパームジュメイラが見えるわけよ、こうやって。パームジュメイラ。これ一番高いやつ。で、I reserve maybe $150 US dollars
almost this price. It's not Parmigiano. But that's 一番高い I forgot name. Brugge Arab. That's the name. Hotel's name. I forget hotel's name. This hotel. Very expensive. A 7-star hotel in Dubai. We can see this hotel. Only this hotel. Very small. from my seat. This is not expensive. This部屋も高いけど、そうでも綺麗でしたこんな感じで大丈夫ですか、どうしよう。で、if you drink something for example one bottle of beer 50じゃな、500ml って言えない。is a I forgot one 違う $15 の2,200円ぐらい、2,200円$15ぐらいかな。 very small oh 猫珍しく、そのぐらいです。 Oh, welcome my guest, come here my cat. そうなんです、ビール高かったです、これだけみたいな。でもなんか私すっかり酔っ払ってしまいまして、全然お酒最近ちょっとひどくない、今のやだーん、テーブルがあれ立ってるのが丸見え、ちょっとここ変なっちゃった。マイジャックル、ジョインミーシクシク、そうなんです。 OK、 私ちゃんと喋れたかしら、ドバイの思い出 in English で。 But I very I recommend this poolです。ハイリコメンデーション。Because it's a very special memory. Okay. こんにちは。Beautiful. Very beep beep ba さん。Thank you. シェーディングね。シェーディングはもはやもう色塗りみたいになっちゃってすいませんって感じだけど。そう、それでごめんなさい。OK、English talk is finished. I want to make small talk in Japanese. It's okay? Thank you for listening me. Listen to me かな。I study English every day, butI cannot speak English perfectly, but step by step. Today is better than yesterday. Maybe tomorrow better than today. I will keep my effort. So.Please forgive me. そんな感じで、はい。で、私昨日のライブ見た、見てくださった方もいると思うし、アーカイブで見た方もいると思うんですけど、なんかちょっと何だったっけ、忘れちゃった。もうなんか悩み、お悩みじゃないけど、ちょっとなんか落ち込むことがあってみたいな話をしたんですけど、それを見たアーカイブで見たお友達がなんか私かなみたいに言ってきて、全然絶対友達じゃない、友達なんだけど違うから大丈夫しかもそれって私の問題なんで、全然誰も悪い人いないです
大丈夫です。そう、まあ、まあ具体的にはちょっとあんまり言うとあれなんですけど、例えば仕事みたいな、仕事みたいなやつとかで仕事とかでうまくいかないことあるじゃないですか。でもうまくいかない理由っていっぱいあるんだけど、あ、ごめん、これすずめさんのかわいいスターダストペーパーのこの袋のとこはちょっとそんな使っちゃダメだよね。なんかツルツルしたものが欲しい。これでいいか。カンカン。そう、それでいろんな原因があるんだけど、その中の、なんていうのかな。私が悪かったかなってね、私自分のせいにしちゃって、まあ私が悪いんですけど、なんかちょっと、辛くっていうか、そこまで辛くないんですけど、なんかまあ、なんだあんなことしちゃったのかなっていうね、後悔とかをして、自分のことです。だから人のことじゃない、人がなんか悪さをしたとかではないんで気にしないでくださいね大丈夫です。そうなんです。で、なんかもうあの時に戻りたいみたいなね、もうちょっとあんなことをやんなきゃよかったとか言わなきゃよかったみたいなことってね、やっぱりありますよね。まあ、でもそれ意外とそれなんかくよくよしちゃって、そう、くよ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 することも大事だと私は思うんですけど、くよくよしすぎるのも良くないですよね。だからちょうどいいとこでやめたと思います、くよくよとかよみたいな。はい、ナナシーアートさん、こんにちは。というわけです。いろいろありますよね、素敵な色ね。これね、これ、あ、そうだ、ペンの色を見せてくれって言われた。 This is 濃いブラッシュ、なんだろうこれ、2見えない、225 225 濃いブラッシュ。 And I used this one ファーバーカステルの、なんだろう、何番だろうこれ、わかんない。 Sorry, I cannot see the number。 ファーバーカステルゴールドファーバーアクア183ですね。まあそんなこともあるよねって話でした。大体人に嫌われたいとか人に悪く思われたいって思って生きてる人っていないと思うんで、思うんですけど、やっぱり合う合わないはあったりして、あと言葉の届き方も違ったりするんでね、まあちょっと怒らせちゃったり怒っちゃったりとかね、ありますよね。でもなんかそういう悪いことがないと成長できないから、本当良かったなって思います。はい、以上です。なんで それ言わなきゃと思って、私のことかしらとか、私なんかしたかしら、してないから大丈夫してないです言うと日本人関係ないです日本の人じゃないですみたいな感じです。日本語わかんないからいいかなみたいな感じで喋ってます、内緒。はい、終わりこの話はおしまいねえ、まあ、いろいろ大変ですよ生きてると。で、なんだっけなんだっけなんだっけ、そう、英語もね、だからね、ちょっとね、英語ができないできない問題もね、これは大きく私について回る問題なんですけど、昔もそういうなんか喋れないことをバカにされたみたいに勘違い、まあ勘違いだと思うんですけど、まあ本当にバカにされたのかもしれないけど、まあ勘違いってことにしてるんですけど、その時もすごいなんか落ち込んだりとかしましたけどね。あ、でも落ち込んだからって英語が上手くなるわけじゃないんで落ち込んでる暇だったら一個でも単語覚えやがれみたいな感じですよね。なんであんまり、そう、まあそれも自分の問題ですよね、自分が悪い。ペンを見せろって、これさ、新しいやつ、ジェネラルズのゼンタングルの、私もこれ一個ずつ見せろって言われても、あ、見せたくない、外国の人だけど、それもやってみるねって言ったからちょっと今日やってみます。でも忘れちゃったらごめんねって言ったからいいかあはは。これ使ってます皆さん、なんかね、何なんだろうな、これちょっと、まあ、賛否両論です。皆さん
元気出してくださいだって。ありがとうございます。チーム青青さん元気です。もうね元気なの。ヨークさん、文化の違いとかねありますよね。そうありますよね。だからなんか日本人、まあ、日本人独特の何かもいろいろあるし、まあ、違う国の考え方もあるしみたいなね。あとまあ自分自身の性格ね、もちろん私すごいせっかちなんで、なんか返事がすぐ来ないと嫌なみたいなところもあったりとか、そういうところでちょっとすれ違っちゃったりもありますね。パッパッパッってやりたいな。なんかちょっと考えさせてみたいなのもね、まあ考えさせてもらってもいいんですけど、まあ考えさせてって言ってくれればいいんだけど、なんかなかなかなんかねレスポンスがないと、なんかもういいのかなとか思っちゃったりとかして、まあ、そういうとこもね自分の良くないとこでもあるんで改めつつ。でも年取ることにどんどんあれじゃないですか、なんかせっかちなの私だけ。私だけかしら。うちの旦那はどんどんのんびりになる気がするんだけど、グッドモーニングレイン、あ、グッドモーニングレイン、マイフレンド、ラブリーフレンド、ヨーコさん、表現の仕方とかその日のコンディションとかね。そうですね。ノンタングルさん、小学生のように右手が真っ暗になっちゃう。そうでしょ。なんかこれ優しく使った方がいいかもしれない、わかんないけど、でも確かにねちょっと汚れやすいですね。そうだからちょっとそっとそっと乗せる。でもなんか真っ黒に、結構黒い影にしたいっていう時にそんなに効いてくれなかったりするんですよ、このなんかこれね炭みたいなやつとか、なんかちょっとなんだろうな、俺強いっすよみたいな感じの顔なのに意外と繊細くんみたいなイメージです。先生のネイル色すごく好き、ありがとうございます。わー、これね、なんかねドバイに行くように夕暮れの色にしてって言ったんですよ。つくしんボックさん、年取ったら待てなくなると思う。あらまあ、やっぱ私年取ってるのかしら。そうですよね。でもうちのね主人はね、旦那さんに、私な7つも上なんですけど、なんか全然せっかちになってくんないんだけど。なんだろう、もう私はなんていうか、出かけるよって、まあこれ前もこの話したかもしれない、出かけるよって言った時間にはもう車に乗ってるでエンジンかけるみたいなイメージなのに、出かけるよって言った3分前とかに風呂に入ったりとかする。なんか俺ちょっとシャワー浴びてくるねとか言うから、はーんみたいな感じになる。ありません、なんかそういう、どういうことなんだろうあれはって、私の中にはないあれなんで、ね、マダミカコさん、沖縄イベントに気分を変えて沖縄へ行く飛行機とか今回はちゃんと調べていく気まんま、あー嬉しいですね。待ってます。ヨーコさん、バランスいいですねだって。あー、うちの旦那とね、そうかもしれない。あ、あやさん、これからジャイプール行ってきます。アーカイブ見ます。あ、ジャイプール楽しんできて、いいな。ノンタングルさん、3分前風呂はすごい。そう、3分はちょっと言い過ぎかもしれないけど、でも10分とか5分とかに、え、今から入んのって、私もう行く気、靴、なんなら靴履こうとしてますけどみたいな感じで、そしたらなんか俺は風呂早いからと言って。確かに早いんですけど、すごくないですか、私なんかどういうことかしらと思っちゃう。何なんだろうな、あの性格は。なんかね、もう全然私と違うんですよね多分。はい、You ha like うさぎ ha 何What do you say then? You ha 何それ、あ、You ha like うさぎってこと ha What do you mean? うち7つ上の夫もそういう人、夫の家族全員そんな感じ、夫の時間、家族時間というのがあるんだなって思って諦めた。うさ、つくしんボックさん。え、そうなの？あ、でも家族の中で、なんかやっぱ役割があるの、お父さんは、すっごいせっかちで、私以上にせっかちな感じなんだけど、旦那さんも、その弟も、のんびりかな。そうなの。だから。で、せっかちな、のはなんか良くないみたいな良くないとか言われるから、そうね、でもまあね、でもせっかちな人がちょっといいか。ちいかわ、 Do you know? I know ちいかわ、 I love ちいかわ、
はーとか言うの？うさぎ？うさぎみたい、ちいかわの？ I love ちいかわ。それんちゃんね、私すごい毎日のようにメールしてるの友達、香港の友達で、I explain about rain now in Japanese。 そう、仲良いんです。彼女とはすごい合う。彼女もすっごいせっかちなの。私とねリズムが一緒だから多分だけど、まあね、それもそういうのも面白いですよね、分析。どうしよう、周り何しますかって感じ。01のブラックです。ザ・ウサギ is チーカワネーム。ウサギ、 Yes I know、 ウサギ it means rabbit in Japanese。 うちの父もせっかち、自分はならないと思ったけど、やはり年を取ったらせっかち野郎になってきたと。チームアオアオさんね。そうなの、やっぱね、なんですかね、私も絶対なんない。私もね、すごいのんびりっていうか、のまあ今でものんびりっちゃのんびりで、だらしないといえばだらしないんだけど、あのなんだろう、せっかちですね。陽子さん、二人ともせっかちだったらお家の中忙しそう。そうですね、その通りですね。うちの母がさらにせっかちかもしれないけど、せっかちってか、なんかいつもあの慌ただしい人です、ね。うちの息子はどっちなんですかね。うちの息子は今のところどっちの要素もある気がするんで、どっちにもいけるんじゃないかな、あの子は。行くよって、出かけるよって、もう時間とか決めたり、行くよってなったらもうすぐ準備してパパパパパパパって準備するような人なんですけど、うちの息子ね。でもなんかダラダラする時もある、乗らないと。まあそれはみんなそうか。そう、うちの旦那はね、行く、例えばね、どうでもいいね、この話。ホームセンター行くって言うと、行かないとか言うから、あ、そうなの、じゃあ行ってくるねって言ったら、あ、やっぱ行くとか言って、そっからちょっと待って、まあ、そっから風呂にはさすがに入んないけど、でもたまに入るかもしれない。いや、それは置いてくな、そっから準備が始まるかな。でも彼の中では身だしなみみたいです、風呂に入るのは。まあ確かに臭い、臭くないと、私は全然臭くないんだけど、あんまね、不潔なよりはいいですよね。というわけで、はい、あ、そう、レインちゃんね、レインちゃん。レインちゃんすごい日本も大好きだし、私のことも好き、お互いにリスペクトしてるいいお友達ですだと思います。他になんか人生相談ないですか。人生相談ないですかね。もう同じことをずっとやってる。ちょっとそろそろ違うタングルに行きたいんだけど、先日隼人君とパパとお話しさせてもらった時間、お話が高かった。陽子さん、え、本当ですか。何話したんだろう、怖いわ。何話してましたか。いろんな人がいるから、家族もね、違うから面白いのかもしれないですね。確かにね、みんな同じキャラクターだと大変。でもそれはそれで分かり合えるのかな。たまになんかね、三姉妹とかで全部同じようなキャラクターの三姉妹とかもいますよね。あ、でも一人違ったりする、ね、友達とかは似たキャラクターで一緒にいたりするかもしれない。私の友達なんかみんな世話しない感じです。世話しない感じとかしない、うん。ウェルってタングルを書きたかったんだけど、ちょっと狭い、狭いというか狭いですね。あ、でもうちの旦那さんが優しいですね。優しいなって最近思うようになりました。本当に私病気してから、先月の病気の時に優しいなって思いました。どうでもいいですね。たまには言っとかないと。私には優しい、他の人には優しくないかもしれないけど、優しいです。あとこの前、そう、ドバイから帰ってくる時も羽田空港まで車で迎えに来てくれた。ちょっと遅い、遅、まあ、そんな遅くなかったけど、
いつもなら直行のバスがあるんだけどなかったから、当たり前のことかもしれないけど、私自分が迎えに来てって言われたら、やだって言っちゃうからひどいだって遠いし暗いしみたいな、1時間ちょっとかかるのあるうちから、そう迎えに来てくれて、なんていい人だろうと思って思いました。チームアワーさん、毎日欠かさず英会話の勉強してますか？イエス毎日やってます。なんだけど全然成長ないけど、でも昨日よりはいいはずみたいな感じでやってます皆さんやってますか英会話？英会話っていうか、まああれですけど、大したことやってないですけど、まあ英語の何かを聞いたりとか、時間があれば、時間が、まあ時間あるんですけど、うん、仕事をするときに暇があれば英語のショートドラマとか昨日は見ましたが、アワオさんは英語を喋れるんですか？まあ英語喋れるんですかっていう質問も変ですよね。英語得意好きですかみたいなね感じ。私だって喋れるっちゃ喋れるけど、すごい上手くはない、上手いというか完璧じゃない、ね、あれからアプリ入れて英会話勉強してます。カラオブ皆さん、おお、あ、皆さんドバイ一緒に行ったんですけど、なんかでも喋れる風なの、なんか私思ったんだよね、その時に。聞けるけど話せない、チームアワオさん、羨ましい。私あんまり耳が良くなくて、成田のおうちさん、私もデュオリンゴ頑張ってる。おお、頑張りましょう。そして一緒にね、海外ね、行きたいっておっしゃってましたもんね。そう、皆さんね、一緒にドバイ行ったカラーブ皆さんって方なんですけど、全然じゃないです、結構英語も喋れるっていうかな、ノリでこういろいろね喋れる、私の方がなんとなくできるかなって感じなんで、お土産屋さんとかでいろいろ聞くじゃないですかね。なんだけど、みんな皆さんが大好きで何だろうな、結構通じ合ってた日本語なのにノリと笑顔で、そう大人気だったよね。香里さん、英語私もアプリ入れてやってますけど全然覚えられないです。だって、陽子さん、私も東京発羽田から和歌山、あ、そうだったんですね。あ、でも空港が違う、ターミナルがね違うよね。かなめさん、今履かれてるペンの何色、あとこれ言うの忘れた、ソーリー、これですね、ソーリー、 This color is、 なんだろう、ロイヤルブルーってやつです。05なんですけど、O5 ピグマ、 O5 マイクロン、 O5 ありがとう聞いてくれてそうそうなんです。遠藤皆さんすごい通じてたっていうか、なんていうのかな、やっぱなんか言語って大事だけど、そういう伝えたいとか、なんかそういうなんか喋りたいみたいな気持ちも大事だなと思って。日本語もそうでしょ、うん、陽子さん、シューさんがいたなら会いに行きます。だってやだ、そうなんですか、ナイスカラーレイン、遠球。そう、トマス・パドロスさんってスペインの方がいて、彼も英語あんまり得意じゃないって言ってたんですけど、私がはい、トマスって言ったら、あ、僕でも英語あんま喋れないからって最初に言われちゃって、いや私も喋れねえよと思ったけど、そしたらなんか後ろから皆さんが来て、はい、Me too! とか言ってもう一気に息と、私も喋れないよとか言って、仲間とか言ってさ、おーみんなとか言って、分かり合ってました。でも全然トマスさん喋れてたけど、全然喋れてた。なんかそういうところとか、なんか私そこで喋れないからって言って一歩ちょっと引いちゃったんだけど、なんかそこでなんかズイって後ろから来た皆さんを見て笑いました。笑ったっていうか、なんか すごいな、あ、そうだよねと思って、なんかそしたらトマスさんもすごい安心したみたいで、私も喋れないんだよ、日本語じゃない、英語得意じゃないよみたいな、したら、あ、そうなのみたいな、イエーイみたいな面白かったです。つくしんぼくさん、英語は母国じゃない人の方が英語を通じるし、そうですね、分かんない前提で話してるから相手がね、分かんない気持ちも分かるしね。
なんかね、アメリカの人とかって結構アメリカから出たことないみたいな人も結構いらっしゃって、なんでわからないのかがわからないみたいな感じの方もいる、まあ、全員じゃないですよ、ね、いるんで、リンキングっていうんですよね、あの英語をつなげて話すのをが私も本当ダメです、わかんないです。でジェンダングルファミリーはそれもだいぶ分かったようで、あのリンキングしないようにして喋ってくれてるんですけど、そうなんですよね、あのね、つなげちゃられちゃうと分かります、前の単語と後ろの単語全部つながって全部が一つの滑らかなあの言葉になるんだけど、それが私も本当分かんないみたいな感じですね。あ、そうだ、これもこれね、インドでもらった何だろう、パステルチャック、フランス製、なんていうの、コンテアパリスだって、インドの先生が怒ってる風な英語だった。あ、そうね、ちょっとなんだろうな、あ、スエタさんじゃないかな、それ怒ってるんじゃないんだけどね、ちょっとね発音が強いのかな、あと R が発音、 R を発音するからルッってね巻き舌みたいになって、笑顔がねあればいいんだけどね。スナリさんは結構努めて、あのゆっくり笑顔で話すようにすごい努力されてましたね。まあね、そういうところでね、あの勢いがあるっていうか、皆さん、あ、そう、勢いね怒ってないんだけどね多分怒ってないよ全然。まあそういうのでもね、あのコミュニケーションってそう大事ですよ。日本人もだから、あ、日本語って可愛いよねとかね、すごい言われますよね。日本語のめちゃくちゃ可愛く感じるみたいで、外国の人そう、結構可愛いんじゃないですか、これどうですか、ね、永遠にこれ終わんないやつですね。はい、終わった、こんな感じ。そんなわけで私の悩み相談じゃなかった、悩みなかったね、みんなね、悩みなかったみたいね。はい、こんな感じでどうでしたか皆さん。名前書かなきゃいけないですね。今日はデイ2、インクトーバーのデイ2のマーシェルバイなんちゃらさん、マーシェル、マーシェル何言ってるの、マイリーシェルかなの、お花みたいになったバージョンのでした。真似して書いてもいいし真似しなくてもいいですよっていう、私のおすすめじゃないな、私のサジェスチョンでした。素敵です、ようこさん、ありがとう、昨日も見てくださって。明日はじゃあようこさんの、明日私会社だ帰ってからやるね、あのようこさんのお悩み相談をないかやりましょうか、誰かのお悩みまたは誰かの何か分かんないけど。はい、ではおしまいになります。すいませんでした、最後まで見てくださってありがとうございました。 Thank you for watching、 また会いましょう。 See youTomorrow? Maybe see you tomorrow. はい。はい。ではまたね。バイバーイ。